皆さんこんにちは。Over40's ギターです。Hey everyone, this is Over40's Guitar。ですね、半年ほど前、6月の中旬ぐらいですけど、この熱すぎるギターのアコギのトップ板を削ってみようじゃないかという企画を、やったんですけど、やったというか、半年前に、パート1を作りました。6ヶ月経った、今ですね、ようやく、パート2、前回が前編だったんで、これ後編ですね。後編の動画を、作ることにしました。なんで6ヶ月もかかってしまったのかというと、実はちょっと理由がありまして、でその理由に関しては、この動画の後半の方で、お話しいたします。前編の動画では、もともとこう、塗ってあったシェラックニスを剥がして薄くしてっていうのをやりましたけれども、ブリッジもまだ装着していない状態でしたよね。ので、これからちょっと駆け足になりますけれども、まっさらにした状態から、一回シェラックニスをですね、フレンチポリッシュで塗り直して、で、それが終わったら、ブリッジを位置決めして、で、接着するという工程をちょっとお見せいたします。で、その後、このギターがどうやって仕上がったのかというお話をさせていただきたいと思います。それではまず、工程の動画の方から、ご覧ください。どうぞ。今まだシェラックニスのウォッシュコートを1回しただけなんですけど、もうそれだけで音が全然変わるもんなんですね。やっぱりニスってすごいですね。木を硬くするから響きも変わってくるんでしょうね。それでは、シェラックをですね、フレンチポリッシュしてから、3日経ったかなので、そろそろこいつを、テープを剥がして、ブリッジを接着しようと思います。一応、このテープを剥がしたときに、シェラックが一緒に剥がれちゃわないように、このカッターで、周りをなぞって、シェラックが剥がれないようにします。はい。無事に剥がすことができました。そしたらいっぺんこれを仮置きして、でマスキングを今度外側から逆にやって接着した時に漏れ出てきた、接着剤を、きれいにできるようにしておきます。本来ならここでちゃんとこの少なくとも1弦と6弦の弦を張ってストレートになってるかどうかっていう確認をするんですけど、もうこの場合前から穴が開いてたし、これ以上動きようがないんで、もうまっすぐだと
いうことが分かっているので、これ以上何もしませんが、新しく、本当に最初にブリッジを装着するときはちゃんと、弦を張って確認までします。今回は省略です。よし、じゃあマスキング終わりです。今回はこのブリッジクランプを使うので、これは1弦と6弦かな。一応これでドライランをして、ちゃんとクランプできるかどうかを確かめます。こいつをどうしようかな、挟むかどうかちょっと悩みどころですね。挟むとなるとこんな感じになるんですけどね。どうするかな。まあ挟んだ方がいいかな。一応挟みますかね。で、端っこはこの人とこの人が来て、あとはネジ止めをすると。はい、これで一応しっかりクランプできそうですね。というわけでこれでいきます。さて今回使う接着剤ですが、LMI グルーというのを使います。LMI イエローインストゥルメントグルー。楽器の接着のためにいろいろ考えられて作られた、グルーだそうです。こいつを使います。で、これをアプライする前に、今回このブリッジは、これエボニーに見えるけどな。エボニーに見えるけど実はインディアンローズなのかな。どっちにしろ、裏側がちょっとオイリーな可能性があるんで、接着剤塗る前にアセトンで拭いてあげます。そうすると、たとえオイルが表面についていたとしても、それを取り除けるんで、アセトンさっと塗ってですぐに接着剤をつけて、貼り付けるというプロセスになります。さあ、それではやっていきましょう。よいしょ。まずはじゃあアセトンですね。アセトンをよいしょ。ささっと拭きます。もう拭くそばから乾いていくという。よし、これでアセトンが終わったので、速攻でグルーをつけます。正直穴の周りはあんまり塗りたくないんですけどね。後で面倒なんで。まあいいや。よいしょ。そしたら、こいつを乗せますと。この辺かな。はい。そしたら、ちょっとグローブを外して、これね、タイトボンドとか、LMI グルーだからこんな悠長なことしてられますけど、ニカワだったらとてもこんな悠長なことはしてられないという。これであとはちょっとほっといて、そうですね、10分ぐらいほっといて、この漏れ出てきたやつが、落ち着いたらテープ剥がします。やっぱりこういうのってね、何度練習しても、本番は手間取ったりするんですよね。もっともっと練習が必要です。
ではあとは6時間ほど放置してクランプ外します。クランプ外したら本当は72時間ぐらい置きたいとこですけどね、48時間ぐらいで弦張っちゃおうかな。まあ様子を見て判断します。というわけでこの後半の、作業工程の動画でこのブリッジを固定するところ、固定して接着するところまでご覧いただいたんですけれども、これがその完成形になります。ブリッジはもちろんちゃんと接着、位置決めして接着してありますし、あとはもう弦も張ってあるんでこんな感じですかね。まだ余分な分切ってないんですけどね、調整入るかなと思って、あえてこう切らずに残してあるんですけど、こんな状態になってます。ちなみに一応このマジック、プローブでもう一回測り直してみますけど、この部分が 2.51 ミリ、だいぶ薄いよ、だいぶ薄っぺらいですね。で真ん中の方に行くともうちょっと分厚くなるのかな。こっちはこれはなんか変なところに当たってる。2.66 落ちた磁石が落ちちゃったんでちょっと嫌な話です。この辺が 2.54 2.64 2.7 というわけで真ん中に行くに従って 2.8 ですね。 2.5 から 2.8 ぐらいの、厚さの勾配ができている感じです。でなんでその6ヶ月もかかってしまったのかというお話をさせていただきますと、実はですねニス塗ってどれぐらいだろうな、1週間ぐらい、乾かして弦張って音出してみたんですよ。そしたらなんかねちょっとイメージと違う音が出てしまって、なんか違うと、これ失敗したかもしれんとちょっと残念な結果になってしまう。その時はですね、その時は残念な結果になってしまってちょっと意気消沈してたんですよ。ただよくある話なんですけど、ギターってアコギって作って数ヶ月とか1年後に弾いてみると、また弾いてみるとその時その作ったばっかりの時とは全然違う音が出たりするんですね。弾いてようが弾いてまいが関係なく、1年間ほっとらかしていたギターって、あれこんなにこのギターって響いてたっけなっていうぐらい音が変わることがまあまああるんですよ。僕が作ったギターも半分以上がそんな経験を持ってるんで、こいつももしかしたらニス塗ったばっかりでフレンチポリッシュとかもしてるんで、アルコールとか水分も多分板に染みてるし、今一つこう振動に良くない状態になっている可能性もあるなと思ったので、ちょっと数ヶ月寝かせてみようかなと思ったんですよ。で、その残念な音がどんなんだったかっていうと、なんかね、なんて言うんだろう、響かないちょっと曇ってるような感じの、そこまでひどくはないんですけど、なんかちょっと期待してたのとは違う感じだったんですね。で、ほっといたわけです。で6ヶ月後ではないですね、6月の中旬ぐらいにシェラックの、フレンチポリッシュをやり直しているので、そこから換算すると4ヶ月後ぐらいかな、確か10月の中旬ぐらいかな、改めて鳴らしてみたんですよ。弦も実はですね、その6ヶ月前に貼ったのと変えてないんです、実は。だから若干劣化はしてると思うんですね。なんですけど、その状態ですら弾いてみたら、なんかすっげえ響きが良くなってると。っていうかですね、期待通り鳴りがむしろ良くなったという、結果になってます。もしかしたらそうなるかなと半分期待はしつつ、半分はですねちょっと薄くしすぎたかもしんねえなと思ったんですよ。もともと 3.2 ミリあったやつを端っこ 2.5 ミリの真ん中 2.7 から 2.8 ぐらいまで削ってるんですね。でシェラックだからそんなに厚みも出ないし、ほとんど厚さ的にあんま変わんないんですよね。だからちょっと薄くしすぎたがゆえに音が弱くなっちゃったのかなと、そこも心配はしていたんですけど、いやいや全然音量もですね、むしろ増えましたね。もともとですねこんな音してなかったんですよね。もっとソフトな感じの音だったんです。トップ板はシカスプルース、シトカスプルースで、横とサイドとバックはマホガニーなんですよね。マホガニーってもうちょっとなんかこうマイルドな音だったような気がするんですけど、なんかインディアンローズみたいな音がするんです。それはちょっと言い過ぎか。インディアンローズっぽくはないですね。確かにマホガニーかもしれません。こんな感じでですね、いやいや驚きました。
というわけで結果的には削り直してみて大正解ということだったんですけれども、とりあえずオープンな状態だけで弾いてもあまりよくわからないかもしれないので、ちょっと弾いてみようかなと思います。ただ残念なのがですね、僕は演奏の方はですね、あまり正直言ってあまり上達してないというか大したことないので、どこまで参考になるかわかんないんですけれども、何種類か、試しに弾いてみようと思います。それでは行ってみましょう。
というわけでですね、何曲か弾いてみたんですけれども、なんとなく雰囲気は掴んでいただけましたでしょうか。まあ、とは言ってもあれですね、ビフォーアフターがあるわけじゃないんで、これ残念ながら僕がこの動画を撮り始めたパート1はもうすでに弦を取っ払っちゃった後だったんで、というかブリッジがもう取れてたんで、そもそもビフォー動画がないんで比べようはないんですけど、僕の記憶に残っている音と比べると明らかにいい音になってます。こんだけ鳴ってくれると作った回もあるというか、こう弾いてて楽しいですね。というわけで、このギターの改造、今回はトップ板を薄くするという企画でしたが、最初の1、2週間はちょっと失敗したかなと思ったけど、6ヶ月経ってみたら結果オーライという、結論になりました。もし皆さんもですね、なんかもうちょっと音なんとかしたいなっていうふうに思っていらっしゃるんであれば、どっか改造してみると面白いかもしれません。大事なギターはいじっちゃダメです。潰してもいいギター、遊んでもいいギターで、ぜひぜひ、トライしてみてください。それでは、今回はこの辺にしたいと思います。それではまた別の動画で。